昨シーズンに続いての同じ舞台、そして同じ顔合わせとなりました開幕節。違うのは共に新指揮官、高木監督、そして伊藤監督がベンチに座っています。前半は共に両チーム何度かチャンスを迎えましたが、前半のアディショナルタイムでした。最後はドゥドゥのフィニッシュ。これが前半一番甲府はいい形でしたね。どちらかというと前半はね、大宮のペースだったと思うんで、その中でもこういう形を見せておくことで後半につながられるような場面でしたね。0対0で折り返して後半です。49分、クロスが流れて最後は大前。川田よく触りましたね。よく触りましたよね。素晴らしいコースにボール飛んでたんで、このセーブは非常に大きかったですね。50分のコーナーキック、大宮、石川のダイレクトシュート。大宮の方セットプレーね、いくつか準備してきたものが見れて、シーズン入るにつれて楽しみですよね。新加入の石川、枠に飛ばしたかった右足でした。62分の大宮です。コーナーからデルガド。これも非常にね、変わった入り方をして面白いセットプレーでしたけどね。65分の甲府です。ここ宇高が収めて、そしてドゥドゥエラストパス。このプレーぐらいから徐々に個の力っていうところでチャンスを作ってましたよね、甲府は。はい、今のも何気ないボールですけど、あれ宇高キープしてくれますからね。3人引きつけてドゥドゥエラストパスを通しました。73分の大宮です。中村のクロスからデルガのフリックして、途中投入の酒井のフィニッシュ。今のなんかおそらく高木監督のアドバイスがあったのかなっていうような気がしますね。中央におそらく構えててほしいと思うんで、ああいうポジション取ってほしかったんじゃないですかね。はい、そして82分です。大山のフリーキックからハンマー。これもね、よく体当てましたよね。変わったギリギリつま先なんですよね。よく反応しましたね、川田。